嬉しいですね、うん、アンダーライブの方にそうやってなんか裏側とかまで注目していただける機会って、うん、全体ライブとかだとやっぱりいっぱいあるんですけど、うん、なので私たちの見えてないところもたくさん知っていただける機会になるのかなって嬉しいです、うんうん、アンダーライブってやっぱり乃木坂全体とはちょっと違うテイストのライブだから、その違う面もなんか見てもらえるって思うとなんかすごい嬉しいし、見つけてもらえたらすごい嬉しいなって思います、うんうん、めっちゃ頑張ってみんなやってたと思うので、そのみんなの頑張りがたくさんいい風に伝わったらいいなって思いますし、それをこう皆さんに知っていただく機会をこうしていただけて本当に本当にありがたいなと思うことばかりで、こう欲ありっていう広い 3Days させてもらって、頑張っている私たちも楽しんでいる私たちも全部お届けできたらなと思うので、本当にありがたいですね。嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。どこまで見られちゃうんでしょうか。確かに。確かに。ね。その私たちのその本番を迎えるまでの何週間ってあったじゃないですか、やっぱそこを見れることって本当にないじゃないですか、だから本当にたくさんの方が見ていただけたら嬉しいなと思います。乃木坂、まあ、今好きでいてくれる方もあんまり知らないよっていう方ももし見ていただけたら好きになってほしいなって思います。しかし、すごいよね。本編すごいすごい、今までこんなことなかったんですか、ね、なんか今までライブこんな、ね、今までさ頑張ってきたものがやっとなんか出る感じがしてすごい嬉しい。頑張ってきてよかったなってすごい思いますね。どうしよう、どうしよう見られちゃう、ね、たまたまテレビつけて見て好きになってくれる方とかいたら嬉しい。見つかっちゃうよ松尾さん、みんな見つかっちゃうよ。どうしましょう、見つかりますように。てるてるということで皆さんぜひご覧ください。見てね。